Thank you for watching ケイトスコンカッツォって動画を見ていただきどうもありがとうございます。もしも動画が良かったらチャンネル登録、いいね、コメント、シェアなどなどどうぞよろしくお願いします。 YouTube の他にも Instagram、TikTok、Threads、X などなどいろいろやっておりますのでそちらの方もぜひフォローよろしくお願いします。リンクはすべて概要欄に貼っておきます。では次の動画でお会いしましょう。またねー。Thank you. Bye.